どうも皆さんこんにちは、三浦です。さあ、今回4回目やっていきましょう。ちょっとね、ジャラをねタッチすることができるっていうから、ちょっとやってみようか。よし、ジャラタッチ。おばあちゃんこんな顔してたんだね。あの、実際の本物のおもちゃのジャラを Nintendo 3DS にタッチするとなんかアイテムがもらえるらしい。きた。うん、いいねいいね。今クリスタルソードをタッチしたんだけど、ブリタニアストーン、なんかすごそうだね。クリスタルソード、おお、なんだなんだ、やべえ、なんかいろいろ出てきたぞ。いろいろ出てきたね。黒き木炭を手に入れた。これはオンボロレザーを手に入れた。いいねいいね。ぐんぐんスタースモール、スモールね。なるほど。あ、宝箱も出てきたよ。メロンパンクッキー、これいらないな。ちょっといいじゃんいいじゃん。よく来たね。一回タッチしたジャラはもうその日はもう使えないらしいんだけど、ちょっとガンガンやっていこうか。じゃあ次はねこれいこう。さあいけ。そう、デストロイヤーアックスね。デストロイヤーアックス。おおおおお、すげえ出てきた。素材がすげえ出てくる。しばしばコットン手に入れた。メロンパンクッキー必ず出てくんな。スナックもいけるんだね。スナックもいけるということで、どうしようかな。ジニーズのグレートレアのやつがあるから、それ使ってみようかな。どれだろう。ジニーズのやつがあったはずなんだけど、あ、ちょっと今手元ないな。ちょっと手元にないな。くそ。まあいいや、これいこう。いけ。レア度が上がったけど、フェアジーってことで、レア度が上がったけど、もらえるやつも結構、いいやつになるのかな？キー！おー、出てきた出てきた！うわー！絶対なんかもらえるやつパワーアップしてる。いいね。ニビーロ原石。もうゲーム始めたばっかりで、何のアイテムかよくわかんないけど、まあ、装備を作るための合成アイテムだな、きっとね。宝箱。いっぱい、いやー、これ嬉しい！一発くじ。で、ぐんぐんスターミディアムを手に入れた。いいねー。これはなんだ？スピリット水増し飴を手に入れた。そしたら、スーパーグレートレアのジャラが2つあるから、それをね、タッチしたいなと思うんだけど、その前に、その1つ前のレア度のね、グレートレアがあるから、これいこう、まず。出てくるアイテムがレアな感じになってるよね。さあ行こう。クランメタルブローチ。これがグレートレアなはずなんだけどね。うわ、すげえ出てきた。あ、やっぱ豪華になってる。黒き木炭を手に入れた。ぐんぐんスター、スモールスモールね。で、これは？ここら辺のアイテムはなんか大したことなさそうだけど、宝箱。いいよねチップを手に入れた。あ、これはあれだね。他のプレイヤーと通信対戦というか協力プレイやった時に、いいねをするために必要なチップ。で、いいねされたプレイヤーはなんかレアなアイテムが手に入りやすくなるらしい。いいじゃない。お、いいねチップ。これは、でかいぞ。じゃあ今度はスーパーグレートレアいきましょうか。これね、スーパーグレートレア、まず1個目、シャドウジュエルソードね。確率アップ中なのがクランクリスタルとブレイクシャッフラー斧、メロンパンクッキー。メロンパンクッキー必ず出てくるね。ピカットゴールド。シャドウジュエルソード、
お、出てきた。これはね、まあここら辺はちょっと外れというか、そんなにレアではないと思うんだよね。ここだ、ここ。あー、外してる。シャドウジュエルソードね。実はもう一本あるんだな、最後のスーパーグレートレア。いや、いいの出てほしい。いいの出てきてくれたかな。あー、どうだろうこれ。宝箱、ブレイクシャッフラー斧を手に入れた。おー、なんかよくわかんないやつが出てきたけど、でもこれ結構レアな感じがするね。じゃあ最後ね、さっきの一発くじ引いておしまいしますか。 A 賞がクリスタルソード。これちょっと欲しいな、今強いのがないから。お金でいくとすげえ金かかるんだよな。1枚だけ。よし、じゃあね、さあ行ってくれ。おお、いい、まあまあいいんじゃない。ラブリー・ヴィンセントの手に入ったよ。これまあ ABC しかないと見せかけておいて、実は DABCDEFGG まで確かあったんだよね。だから結構いい2等だこれ。やったー。今回ジャラを読み込ませていろいろアイテムをゲットしたんですけど、その素材を使ってちょっと装備強化できるかな。はい、今回はねちょっとここでおしまいにしたいなと思います。次回はちょっとストーリーの方をね進めていきたいなと思います。はい、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価お願いいたします。